おはようございます。松 P キャンプです。今回フレームストーブ L こいつ買ったので、これからちょうどキャンプ行くので、これ二次燃焼ちょっと試してみたいと思います。では行ってきます。はい、到着しました。キャンプ赤池でございます。天気いいです。はい。さあ行くぞ。はい、というわけで、一通り設営が終わったので、フィールドトゥサミットのウッドストーブに火入れをしていきたいと思います。切った。ダメだ。
こっちが着火剤なんだけど、こっちのペレットになんか燃え移る気配がない。どうやってやるんだろう。猫砂にも使えるやつ。全然入ってねこっちもやんなきゃね。同じようにこれをでやる感じですか。着火剤だけなくなっていくこんなはずじゃなかったのに。だがあ、いいね。入った。こんなに一気につくんですね。あ、やばいなこれ。やばいな。あ、そっか、着火剤だったよね。下に。取ります。折ります。おお、綺麗だね。おお、綺麗。すごい。爪みたい。うん